ランジットカフェさんを紹介したいと思います。最高、美味しい。はいたーい、おはごん、あずさやいびーん。今日のウチナーチャンネルは私の大好きなカフェ、トランジットカフェさんを紹介したいと思います。北谷町にあるんですけれども、もうとっても美味しいし景色も最高なんです。お腹が空いたので、もう朝ごはん納豆しか食べてないんですよ。なのでもう早速上上がっちゃいましょう。行きます。いや、そうそう、階段があってね、階段を登っていきます。では入ります。こんにちは。広々としている店内です。カウンター席、テーブル席、そして今回はですね、せっかくなのでテラス席に行きましょう。わー、海最高。海がですね、眺められるんですね。せっかくなので今日はね、暖かいので外でお食事したいと思います。いや、そうそう、バーカウンターに座りました。めっちゃいい、気持ちいい。波の音がね、聞こえます。ちょっとこうやって見ながら食事をしましょう。大人のオムライス一つと、はい、お願いします。はい、いいよ、そうそう。北谷町って結構このムルウチナーっていうよりは沖縄とアメリカの文化がこうミックスされたような雰囲気なんです。街並みもそうですし、食事とかあと飲食店とかもう結構ねアメリカナイズされてるんですよね。観光地で有名なのがアメリカンビレッジなんですね。あそこは大きい観覧車があって、でいろんなこうお店がねたくさん連なってるんですけど、あの場所行くともうウチナンチュ半分、あと外国人半分っていう感じかな。歩いててもやっぱ英語がやっぱ聞こえてくるので、どちらかというと若者向けのファッションとか文化が多いかなっていう感じはします。いや、そうそう、来たー。わー、美味しそう。はい、今日こちら頼んだドリンク、ノンアルコールドリンクです。カッチリサビラ。あー、美味しい。最初にこのレモンのさっぱりとした感じがあって、でソーダがガツンときて、で最後の方にこのベリーの甘酸っぱさ、それが全部まとめてくれる感じ。喉乾いてたから最高です。美味しい。見た目も可愛いんだよね、これベリーがたっぷり入っててさ、冷凍ベリー。わ、美味しそう。うん、美味しい。いや、そうそう。あ、来た。美味しそう。はい、サーモンとワタリガニのウニクリームパスタです。パッチーサビラ、いただきます。パスタをこう揚げた時にふわっと香るの、いやー、いい香りする。いただきます。うん、おいしい。濃厚。ウニとカニの味がしっかりこの旨味が出てる。ソースが濃厚だから、パスタだけこう食べててもクリームソースもこうしっかり胃の中に入っていく感じ。後味もしっかり残るから、わー、ウニ食べてるな、カニ食べてるなっていう感じがねずっとあるの、口の中に。贅沢か。またちょっと風味が変わりそう。レモンを入れるとアクセントでこうこの酸味が来るので、濃厚さに爽やかさが入ってくるから、これ途中でレモン入れて味を変えていくのいいかも。おいしい。届け、この美味しさ。食べてほしい、本当に。美味しいから、めっちゃ。いつもお世話になってるカメラマンにもちょっとバトンタッチしたいと思います。ボーンの方ってしてる。いや、美味しいもん、それだけ。これを食べるだけで呪いを払える感じって言ってました。それぐらい美味しいらしい。ちなみに昼夜ね、どっちも来てみた方がいいかもしれない。好みがあると思うので、私も迷うんだよ。どっちもいいから、どっちがいいかはね、言い切れないんだけど。すみません、デザートも注文いいですか。はい、ありがとうございます。黒糖のクリームブリュレ。クリームブリュレ、はい、はい、私黒糖っていう名前に弱いんだよね。いや、そうそう、めっちゃ美味しい。お待たせいたしました。バナナオムライス。あー、デミグラソースのいい香りする。私の大好きな大人のオムライス、いただきます。パッチーサビラ、いただきます。うわ、卵ふわふわ。いただきます。うん、おいしい。卵ふわふわ、そしてソースが濃厚。あー、このデミグラスソース美味しい。デミグラスソースがまろやかだと、卵のこのふわふわっていう食感と合うんだよね。ちょっとこのガーリックライスでちょっとスパイシーなわけ。スパイシーさとこのふわふわの食感の組み合わせがもうたまらんです。美味しいご飯って幸せだね。ウチナーチャンネルで紹介する食事は、私がこれは美味しいっていうものを結構絞って紹介してます。パッチーサビタン、ごちそうさまでした。美味しかった。
いいよ、そうそう。パスタを食べ終わって、オムライスも食べ終わって、続いてはね、デザート行きましょう。いやー、これも楽しみだね。どんな感じか。ここまで美味しかったら、やっぱデザート期待しちゃうよね。美味しそう。黒糖クレームブルレ。サクッといきましたよ。この上のカラメルの部分ね。カッチーサビラ。一杯マーサイビンゴ。美味しいよ。これは美味しいわ。このブルレの上のカラメルの部分、サクサクっとしたところにこのねクリームが濃厚で美味しい。最高最高。頼んでよかった。いいよ、そうそう。 YouTube のライブ配信をやってました。クリームブルレ食べながらライブ配信っていう予定だったんですけど、喋りに夢中になって全然ね食べてない。今食べます。これからもうこうやって見てくださってるの本当嬉しいです。いつもありがとうございます。もっと頑張ります。足りないな体がって言ってもしょうがないんだけどさ、本当に私毎日観光してるよ。こんなに沖縄観光楽しんでる人いないんじゃないかなっていうぐらいいろんな場所行って楽しんでます。なんかね、観光の醍醐味って何でも挑戦することなんだっていうことが知らなかったわけ。やりまくるっていうこの姿勢が大事なんだっていうのはねやっぱ分からなかったから、それに気づいてから沖縄観光楽しくなりました。うちのチャンネルってそのだからあのこういうところ行きましたっていう観光動画以外にもこういう本がありますよとか、島くつばってこうですよっていう動画を出す理由というのはそこにあって、それを知った上で観光するからさらに楽しいんです。だからその場所だけ行ってどうこうじゃなくて、その事前知識っていうのかな、それを共有したくてあのうちなーチャンネルでお伝えしているっていうのがあります。知れば楽しいんだよね。カッチーサビタン、ごちそうさまでした。いいよ、そうそう。ということで今日の動画は私のおすすめのカフェ、トランジットカフェさんを紹介しました。今ですね、宮城海岸の方に来てます。こんな感じで食事した後ね、お腹いっぱいってなった後、ちょっとこう運動がてらね、海のそばをこう歩きながら散歩をして帰るのもいいんじゃないかなって思います。いやー、それにしても本当に天気が良くて気持ちいいです。最高。ぜひですね、トランジットカフェさんすごくお料理が美味しいですので行ってみてください。ということで今日の動画は以上になります。ぜひグッドボタン、チャンネル登録、通知音、ダサルグトゥウニゲーサビア。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴一平二平レイビタン、またやった。